ありがとうございます。みゆちゃん、久しぶりにみゆちゃんの配信見に来れた。え、確かに、久しぶりそう。制服のお疲れ様、ありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。おつみーたん、ありがとう。たくさんありがとうございます。お、すごいすごい。レインボースター、ありがとうございます。神っていうギフト、ありがとうございます。ん、クマのうちは、ありがとうございます。ハート、ありがとうございます。ありがとう。ツインじゃ、そう、今日はツインテールで配信します。レインボースターありがとうございます。こんばんは、こんばんは。1月もお疲れ様でした。2月も頑張ってね。頑張ります。ありがとう。 夜配信はお久しぶりですね。そうなんですよ、めっちゃ久しぶりですよ。ひらがなみえちゃん、こんばんは、こんばんは。ありがとうございます。そう、ひらがな。 レインボースターじゃない、これはピーナッツ。ありがとうございます。だるま、ありがとうございます。狼と、そう、狼とプライドを制服の向こう園ではさくらさんと一緒にやらせていただいたんですけど、ちょっと前もね話したんですけど、もう一回聞くんですけど、皆さんどうでしたか？そう、さくらさんと、もうさくらさんさ、めっちゃ可愛いじゃん。それでさ、狼とプライドっぽいなと思ってて、で、みゆも自分ってさ、全然なんか思わなくて、めっちゃ嬉しかったんですけど。こんばんは。夕方やるのしぶ、そう、めっちゃ久しぶりです。狼と、そう、みんなね、意外だった気がする。星、ありがとうございます。みんなどうでしたか？スキヤのさくちゃんの配信で、みゆちゃんの話題、毎週だよ。これが、本当でした？本当ですか？ありがとうございます。そう、さくらさんと、本当に嬉しかった、一緒にできて。で、なんか、本番前とかも、すごいアドバイスをたくさんいただいたり、一緒にお話できて、めっちゃね、もう嬉しくて、本当に嬉しかった。前で見たふわふわ戦、そう、ファンの方からプレゼントでいただきました。ありがとうございます。音符ありがとうございます。みゆちゃん、ただいま6時半の配信ありがとう。さっきについて、ありがとうございます。お久しぶりです。久しぶり、思い出以上か、あ、本当？思い出以上かと思ってましたか？狼とプライドやりました。だるまありがとうございます。2月11日の制服の子ね、めっちゃ楽しみ。楽しみですか、皆さん。 狼めちゃくちゃ可愛かった。ありがとうございます。そう、本当にね、めっちゃ可愛い。さくちゃんと仲良くな、そう、さくら先輩と仲良くなって、めっちゃ嬉しくて、みゆ。もう、入る前からめっちゃ可愛いなって思ってて、それで一緒にね、できて、もう本当にめっちゃ嬉しいです。みゆちゃんめっちゃ可愛いじゃん。ありがとうございます。ありがとう。狼とプライドは大好き。ありがとうございます。めっちゃ、本当にね、狼とプライドは、ずっと SK に入る前から、入る前とか、入ってからやってみたくて、できてよかったです。目閉じるところが、本当に？そう、ありがとうございます。やったー。ペンペンのか、そう、すごいダンスも成長してて、めっちゃよかったよって言われました。ありがとうございます。神のギフト、ありがとうございます。こんばんは、みゆちゃん、ゴーグルの知って、制服の見に行きたいから、もちろん、めっちゃ、本当に？本当に？ありがとうございます。そう、狼とプライドめっちゃ可愛いよね。もう、歌も好きだし、もう衣装も好き、全部好きで。星、ありがとうございます。二人とも可愛すぎました。ありがとうございます。服もありがとうございます。狼とプライドめっちゃ可愛くてよかった。グッタスタイルもアピール、本当に？よかったですか？そう、このハート、一緒にさくら先輩と作ったところが、すごい、ミユの中では好きなんですよね。ユニットは劇場にミータンコールがね、なんかみんな、ミユちゃんかミータンどっちか、コール分かんなかったらしくて、ちょっとここにテロップに書いときますね。コールはミータン、ミータンなんで、ちょっとお願いします。コール、ミータン、ミータンです。ユアニャンの生誕祭は12期生の初生誕、そう、ユアニャンの2月11日が12期の初生誕祭なんですよ。楽しみ。こんばんは、こんばんは。
マイナス29、すごっ。マイナス29度はめっちゃ寒そう。そうユニットね、皆さん楽しみにしてくださいね。みゆちゃん久しぶり、久しぶり、ありがとうございます。制服の目公演配信で見てはめっちゃ良かった、ありがとうございます。そう良かったですか皆さん。うん、さくらさんにはさいままでそばに連れて行って、さくらさんってさそばが好きなんですよね。だよね、さくら先輩って呼ぶのかな。そうさくら先輩って呼びますこんばんは、ついいいね、ありがとうございます。風邪ひきました、大丈夫ですか風邪。みゆちゃんのトーク解説ショット撮ってよ、最高のショット。そうですね、撮りましょうね、ありがとうございます、楽しみにしてます。おつみーたん、おつみーたん、もっとする本当にありがとう。さくらさんも食べるの大好きな人だから一緒にご飯食べに行く、そう一緒に食べると、食べて、私は一緒に食べるとしたら、なんかさくら先輩が前あのね、さくらさんって呼んでます、さくら先輩じゃなくて、さくらさんは前なんかあのなんだっけ MC の時にたらこおにぎりの話をしてたから、みゆたらこおにぎりがめっちゃ食べたくなって、一緒になんか明太子のものを食べたいですそうでもうんうん、でもあとハンバーグとか食べたいですね2月11日の公演申し込んだ、握手会も申し込んだ、そしてありがとうございます、嬉しい、やったね、ありがとうございます。狼とプライドはコールもしやすいんで、本当に確かにさめっちゃ皆さんしてくれてすごい嬉しかったです、ありがとうございます。みーたん来たよ、ありがとう、お手紙ありがとうございました、すごいね皆さんありがとうございました。久しぶりだからみゆちゃんからすごくね、そうたくさん本当にお話できてめっちゃ嬉しいです。みゆちゃんは歌声が綺麗だから生歌すごく、本当ですか、そうダウトのあの歌え、ダウトの一番最初にソロパートであったんですけど、そこもすごいもう苦戦しててめっちゃ、うん、どうだったかな。5月の幕開け、お本当に楽しみ、ありがとうございます。そう皆さん待ってます、ありがとうございます。早くミータンコールしたいな、そうミータンコールしてください、ありがとうございます。初日入ったけどコールにみんな迷ってた、あそうだよね、ちょっとこれからはちゃんとミータンですってちゃんと言ってからにします。なんかもうごめんなさい、ミユがミユでなんかそうニックネームというかなんかミータンとかミユとか自分で読むから多分みんな分かんなかったかも。シャメ界の服装が知りたい、特に60月15度、ちょっと待ってね、考えます、すいませんちょっと考えます。こんばんは、ミユちゃんを撮った後にそこで隣のマリンスタジアムへ、いいなマリンスタジアム、ミユも行きたいな、野球ね本当に行きたいですね。11日当たるといいなね、皆さん当たってほしい、当たってほしいよ、夜中寒かったな、寒い寒いよね。12期初生誕祭でありそうなこと、なぜか花蘭が、確かに花蘭泣くかもしれない泣くかもしれない、ユアニャンの生誕祭で。おすみーたん、山村さくら、そう桜先輩、そう山村さくらさんです。十割そばが美味しいよね、おそば、ミユも好きなんですけど、ミータンなん、ミータンなんですね、入れたらコール、そうコールお願いします、ミータンです、ミータンです、おはミータン、ありがとうございます。そう6月のトーク会からその時までに制服の目入って感想す、やったー、ありがとうございます。そうだからもうお願いします、お願いします、そう待ってます、ありがとうございます。出遅れた、ありがとうございます、ハートありがとう、おはみーたん、おはみーたん、コミュニケーション取ることで息を交わすことができ、そうすごい何回も練習を一緒にしたんですけど、その時になんかわかんないことっていうか、なんか狼とプライドってやっぱりみんなのが好きな曲で、すごいみゆも好きな曲なんだけど、もうめっちゃさ、なんて言うんだろう、息を合わせることって大切、まあ大切、全部大切なんですけど、そういうのですごいたくさんあのもうお話しして、そうできたかなって思うんですけど、そうさっくりかわいい、そうめっちゃかわいい桜先輩、そう本当にあのみゆのお母さんとかも
ゲネプロの時に来てたんですけど、その時にさくら先輩見てめっちゃ可愛いだけで、本当に可愛い。さくら先輩、ゆえちゃんの制服の目でも経験、松吉に教えて、伝えてあげてね。松吉、松吉、さつきちじゃないの、さつきち、さつきちじゃないんですか。幕張く張り握手会に2日間、お、ありがとうございます、楽しみ、ありがとう。ヤッホーミータン、今日はツインテールなのね、可愛いね。そう、今日はツインテールです。そう、実は昔の推しにさくらちゃん、あ、そうなんですか。もうさくらさん本当に可愛いよね、もうさ、めっちゃ可愛い。ダウトのソロパートいい感じ、ありがとうございます、ありがとう。うちはありがとうございます。俺もあの時たらこおにぎり食べ、そう、本当にね、みゆもめっちゃたらこおにぎりそこから食べたくなって、そう、明太子食べ放題のむつや鍋屋さんに、あ、そんなんあるんですか、そんなんあるの。調査の結果、みゆちゃん楽しい宣言、本当にありがとうございます、嬉しい、ありがとう、やった。3月16日握手会行きます、おー、やった、ありがとう、もうめっちゃ嬉しいです、ありがとうございます、ありがとう。こんばんは。劇場のモニターで見てたんやけど、みゆちゃんよかったみたいなこと言ってる人いて、自分も嬉しくなって、本当にありがとうございます、めっちゃ嬉しいです。もっともっとたくさん練習して頑張ります。週末のオンラインイベが今から、ね、みゆもめっちゃ楽しみなんですよ、楽しみですね、やった。明日から夜キャンプだね、沖縄キャンプレポート待って、あ、待ってます。そっか、明日から、楽しそう、いいな、みんも行きたかったんだけどね、今回は行けないですね。握手会一部なんだよな、起きる、え、本当に、お、起きてください、起きてください。自己紹介の時にコールアミータンでお願いしますと毎回、そうですね、もうこれからちゃんと言います。ミータン本当に歌がうまい、あ、歌うまいですか、ありがとうございます。ミータンコールで決定したので、じゃあどこかのタイミングで本体に見に来てください、見に来て、見に来て、見に来て、ちょっと歌います。もう皆さんありがとう、すごい嬉しいお言葉、あ、これじゃない、あ、これか、ピノキオじゃ心配ないじゃん、ピノキオなはずじゃないじゃん、ピノキオじゃ言い訳ない、髪が降りたよ、鼻高じゃん、突っ走ろうじゃん、鼻高じゃん、行ってみようじゃん、鼻高じゃん、楽しもうじゃん、今が旬だよ、圧倒的なパワーでねじ伏せろ、 Oh yeah、 勝ち戦、圧倒的に押して倒せ、あー、運なれ才能さ、いざ進め、息になってる、いざ進め、調子に乗ってる、いざ進め、勢いだけで、いざ進め、天下を取ろうぜ、イエス、その血だめになる、駆け口バレたって、そんなことは一人も気にしないよ、ノーハーセ絶好調、今世紀最大絶好調、空前絶後絶好調、前人未到絶好調、このままやり遂げろ、波動今さあげろ、ビクトリー、ビクトリー、ピノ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 で、
誰かに言われても伸びた花は元には戻らないぜ。止まらないよいざ進め、息になってるいざ進め、調子に乗ってるいざ進め、勢いだけでいざ進め、天下を取ろうぜ。ピノキオくん勝ち進むぜ、ピノキオくん負け知らずだぜ、ピノキオ花伸びてびっとり。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました皆さん。なんか声がちょっとおかしかったかも。音符のギフトたくさんありがとうございます。だるまもハートもたくさんありがとうございます。神のギフトありがとうございます。パチパチたくさんありがとうございます。やったー、ありがとう。ハミータン、ハミータン、ありがとう、ありがとうございます皆さん。わーい、公演を思い出そう。公演を一緒に思い出しましょう。ありがとうございます。パチパチたくさんありがとう。あれ、こっちが、ありがとうございます。ちょっと今日は これも歌いたくて。ありがとうございました。ピノキオくん、ありがとうございました。室の窓辺にはうららかな日だまり、あとわずかの春のカレンダー。授業中見渡せば同じ制服着た仲間たちが大人に見える。それぞれの未来へと旅立ってゆくんだね。その背中に夢の羽が生えてる。桜の花びらたちが咲く頃、どこかで希望の鐘に響く。私たちにはきっと勇気をくれるわ。桜の花びらたちが咲く、どこかで誰かがきっと祈ってる。新しい世界のドアを自分のその手で開くこと。喧嘩して電話して泣いたことあったね。悩んだ日がなぜか懐かしい。喜びも悲しみも振り向けば道のり、どんな時も一人じゃなかった。卒業写真の中、私は微笑んで過ぎる季節見送りたい。さよなら、涙の花びらたちがハラハラ、この頬を流れ落ちて歩き出す。青い空を見上げ大きく深呼吸しながら、涙の花びらたちがハラハラ、思い出のその分だけ美しく、目の前一緒に登って手を振ろう。桜の花
花びらたちが咲く頃、どこかで希望の鐘が鳴り響く。私たちが明日の自由と勇気をくれるわ。桜の花びらたちが咲く頃、どこかで誰かがきっと祈ってる。新しい世界のドアを自分のその手で開くこと。涙の花びらたちがハラハラ、この頬を流れ落ちて歩き出す。青い空も見上げ大きく深呼吸しながら、涙の花びらたちがハラハラ、思い出のその分だけ美しく。目の前手を振ろう。ありがとうございました。ちょっとすいません、なんか途中あれで、すいません。パチパチたくさんありがとうございます。ありがとう、ありがとうございました。素敵な歌声です。ありがとうございます。嬉しいです。ありがとう、ありがとうございます。パチパチたくさんありがとう。うちはありがとうございます。ありがとうございます。めっちゃ思い出のある曲なんです。めっちゃいい曲ですよね。みゆもね、この歌好きで、ありがとうございます。なんか泣けてきた。ありがとうございます。綺麗な歌声ですね。ありがとう、ありがとうございます。推しのわからず、そうですよ、うん、パチパチたくさんありがとうございます。ありがとう。そう、オーガミとプライド歌いたかったんだけどさ、ないよね多分。ないね。ちょっと待ってくださいね。最近全然ね歌ってなかったので、あと1曲歌います。この曲はあのココハちゃんも好きな曲なんですよ。ないんだけど、前歌ったのに。これはね、本当にね、ココハちゃんも好きな曲で、ミユも好きな曲なんですけど、あった。今まで気づかなかった、こんなところに咲いていた一畑の花よ。突然今日心がどうしたよ。昨日より美しく見えたんだ。いつものスニーカーも僕も変わっていないのに、そこで立ち止まったのは季節のせいなのか。恋人はそばにいる、今はまだ友達でも
愛の巡り合いなんて呼ばぬものじゃなくて、知り合ったのはいつ頃か忘れてるくらい、いつも見る景色にまみれていた。近すぎる愛しさを見落としてる。真っ白な枕や君の優しい微笑みがふと眩しく見えたのは、そういうタイミングか。恋愛は自覚から知らぬ間に始まってるよ。意外な展開だし自覚症状はないんだ。少しずつ少しずつ愛が形になって、その気持ちを見つけるよ。あの日からスタンバイ。そう、誰もみんな本当はもう出会ってる。世界で一番愛し合えるその誰か。何があっても心配しなくていいんだ。君は一人じゃない。恋人はそばにいる。今はまだ友達でも、きっといつの日にか特別な人になる。ドラマティックなことなんて何も起こらなくても、君と出会ってるいつだってスタンバイ。ありがとうございます。パチパチたくさんありがとうございます。ありがとう、ありがとう。神のギフトも音符のギフトもたくさんありがとうございます。いい感じ、ありがとう。皆さんありがとうございます。たくさん劇場も見たんでいいの？そう、劇場も見たんでお願いします。みゆちゃんの歌が何度聞いてもありがとうございます。めっちゃ好きな、そう、みゆもめっちゃこの歌好きでね、歌うまい、かわいい、ありがとう。たくさんありがとうございます。アイドルのライブで来てるみたい。そう、ありがとうございます。ありがとう、かわいい、ありがとうございます。これね、もらっいただいて、もう本当にめっちゃ大切に使ってます。ありがとうございます。マジでスタバイ曲、そう、みゆもねこの曲好きで、そう、ありがとうございます。あの3曲ありがとうございます。今みゆハマってることあるんですけど、何だと思いますか？そう、何があれだと思いますか？何をハマってると思いますか？普段は松川さん、あ、普段はみゆちゃんで、みーたんで、野球、いや野球もハマってるけど、もうそれはずっとハマってて、なんかサッカーでもなんか運動系ではないんですけど、結構あの優等生の子とかがやってること、バレーボール、あのね、バレーボールは好きです。料理は、卵焼きは一時期ハマったけど今は全然ハマってなくて、スタバだけに、スタバ、確かにスタバだけに、それもいいよ。星ありがとうございます。コーラーミータンではないけど、呼び名はみゆちゃんで行かせてね、馴染みは、そう、呼び名はみゆちゃんでいいですよ。フルートオセロは違います。将棋違いますよ。スイカゲーム、スイカゲームもハマってたけど最近全然やってない。制服のメイクあった踊れるミータン、ありがとうございます。ありがとう。なんだと思いますか？でもわかんないかな。ピーナッツありがとうございます。
勉強に勉強系かもしれない。テスト勉強、テスト勉強はハマってはないけど、うん、ルービックキューブハマってない。じゃあもう普段からミータン呼びは大丈夫。ミータン呼びいいよ普段から。あ、ちなみに次回の研究生公演は、次回はユアニャンの生誕祭の2月11日に制服の目公演です。読書、そう読書にハマってます。よくわかったね、ありがとうございます。そう読書にハマってるんですよ。意外ですか？こんばんは、こんばんは。なんかあの全然見えあんまり、そう読書です。あのハマったことが、読書はハマったことが全然なくて、なんか最近読んでなかったんですけど、あのたくさん家に小説が置いてあって見たんですよ。見てて、そしたらあの余命宣告をされた方っていうか主人公がいて、その話をするの本なんですけど、そうとか、あのもうなんて言うんだろう、なんて言えばいいんだろう、なんか病気の子がいてそれを治していったりみたいな話とか読んでるんですけど、なんかそれがすごい、一回読んじゃったら先のことがめっちゃ気になって、もう最近ずっと学校の放課とか読んでて、そうあんまり最近だから遊ぶけど本を結構読んでるんですよ。面白かった。図書館でのなんか昔じゃない、ちょっと本当に結構前にあの読みたいって言って買った本なんですけど、全然その時あのもうほったらかしにしてたので、ちょっとあこれそういえばあったなみたいな感じで読んだらめっちゃやっぱり面白くて、そうそれは誰の小説なの、お父さんお母さん、あこれ自分の小説、そう家に持って帰ってきたんですよ。面白いですよ説明がざく、そう説明そうざっくりなんですけど、そうめっちゃね結構感動で、そうめっちゃそのまだあの本当に今日めっちゃ読んだんですけど、最後までまだ行ってなくて、また読もうかなと思って。野球は知れば知るほど奥深いから野球も、そう野球はねもうずっとねハマってて好き。あ学校に持ち出している、そうあなんか学校で読む時間があるんですよ。絶対に朝とかは読まなきゃいけない時間もあって、そこに読んだらハマったみたいな感じなんですよ。そう優等生、そう優等生になりました。読書はいい趣味です。そうあのなんかねあんまりあの読書は、うん、なんかあんまりハマったことがなかったけど今回みたいな。放課愛知の子、そうあみんな放課って言わないんですか。あこれなんか12期の中でもなんか話してたわ、誰かが、誰かっていうかなんかみんなで話してて、放課って言うんですよ。みゆは放課って言わないんだね。俺の学校のクラスにも一人読書してる。あそうなんですか、面白いよね。図書館にはよく行きます。あ図書館にはよく行きますか。タイトルは余命1年と宣告された僕が余命半年の君と出会った話っていうやつと、なんだっけあそこに、そう1リットルの涙を読んだんですよ。とあとね何読んだかな、あのなんて言うんだっけ、何の話だっけ、なんか主人公が名前忘れちゃったんですけど、昨日それをあの妹とめっちゃ盛り上がってて、あのなんて言うんだっけ、修学旅行で事故に巻き込まれちゃって、その意識がなくてみたいな感じの話をどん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 その夢の中で辿っていくみたいな話なんですけど、そうハマると夜寝る時間も惜しんで、あみゆはね夜はね読んでないんですよ。そう家で読もうかなとか思ったけどね、結局読んでなくて。放課呼びにみゆちゃんの愛知県民、あ本当になんて言うんだっけ、放課はみゆは放課って言うんですよ全部。普通放課後です、あそうなんだ、普通放課後なんだね。中学校で読書の時間、そう中学、そう朝読って言うんですよ。朝読書する時間を朝読。放課使ってたけど愛知以外は通じない、あそうなんだ、みゆは普通にずっとね放課って、放課東海で、あそういうことね、なるほど。制服の目のメガネかけながら読んでるな、あれ読んだら、あれあのメガネしてたら賢そうに見える。
愛知県の方が、そう愛知、愛知だから方かっていう、愛知のなんだっけ名古屋弁は何なんだろう。方かは愛知県の、そうだよね、なんか今思い出した。1リットルの涙はドラマ見て泣いた。そうドラマでやってたんだよね。だけどミユはドラマじゃなくて、まあ、TikTok で調べてみたんだけど、あなんだっけ、そう小説で読んだんですけど、そう昼放課とかよね。そう昼放課とか言う、机やっぱり釣りますか、釣るも愛知ならない。そうだよね、みーも机釣ってっていつも言われる学校で、だから机釣ってます。放課って放課か、あそういうこと、放課は休み時間、そう放課は休み時間です。あでも松川ちゃん家では何をすることが多い、私は何することがいいんだろう。最近は何してるかな、何してるかな、食べてるかな食べてること多いけど、あその自分のあの制服の目公演のあのもう DMM のやつで自分の踊りをめっちゃ見たり、そのみんなの踊りを見たり、あのそれをもうめっちゃ何回も見てます最近、うん、大体。なるほどね、長い放課を、そう長い放課を大放課、あのお昼にある放課を大放課って言って、なんか昼放課もあるんですよ。そう放課って10分休みのこと、そう放課は10分休みのことで、あの2時間目とか終わった頃とかに1回放課が20分放課あるんですけど、それを大放課って言ってご飯食べたりしたら昼放課みたいな、ちょっとあるんですよね。1リットルの涙がドラマ化された時見たまだ、そうですよね、あれ泣けるんですよね、あれ泣けるというかね、見えるママも言ってた、お菓子を食べてない、お菓子なんかそんな、なんかお菓子とかはあんま食べないけど、なんかクレープとか、クレープなんか今日クレープ食べたんですけど、とかアイスとかを食べてます。レインボースターありがとうございます。休み時間昼は昼休み、午前中の眺めは昼休み、そう長休みだったんだね。1リットルの赤辛鍋、え決まって、赤辛鍋、夜ご飯赤辛鍋なんですよ。劇場公演の振り返りを、そう劇場公演なんかあのすごい、あの学校から帰ってきた時とかその見たくて、制服の目公演の朝パッて見たら、おあると思って見てたんですけど、朝だけどあのもう学校行く時間になっちゃったから、あの学校から帰ってきてから見ようと思って見たんですけど、やっぱり面白かった、面白かったんじゃない、すごなんかねすごかった、すごかったっていうかもうね見ててすごいねめちゃ楽しくて、うんずーっと見てる。だから最近ダンスの服、そうなんかダンスで全然うまくいってなかったところとかもあったから、それを気づいたので、そこを全部頭の中でちゃんと整理してやろうかなみたいな。俺も停電で見直し、あそうなんですか、そう皆さん何回も見てくださいね。レインボースターありがとうございます。ハートもありがとうございます。仕事終わった、これから帰宅する、ありがとうございます。あそういえばお手紙ありがとうございます、ありがとう。休み時間は休み時間中は休み時間とか言ってて、休み時間後は放課後のこと、あそうなんだ、でも同じだね結構、あでも放課、うん声割りはやっぱり疲労ある、そうやっぱりねちょっとね疲労はあるけど、なんかね楽しかったっていう余韻がすごいんですよいつも。そうこんばんは、こんばんは、ありがとうございます。どうでしたか、めっちゃどうでしたかって聞く赤から鍋来た、そう赤から鍋来ましたよ、めっちゃ久しぶりかも。神のギフトありがとうございます、ありがとう。今日そういえばゆあちゃんの誕生日、ゆあにゃん、ゆあにゃん誕生日おめでとう、いないけどここに多分と本当に赤から行きたくない、そう赤から鍋楽しみ、めっちゃ好きなんだよね赤から鍋。今日もこもこふわふわな、そう
すごいこれお気に入ってます、ありがとうございます、かわいい。おつみーたん、おつみーたんありがとう、神のギフトありがとうございます。ではちょっと壇上を書きたいと思います。今日俺も、あ、そうだよね、ありがとうございます、待ってね、これ、落ちる、おめでとうございます、ハッピーバースデー、ありがとう、ありがとう、おめでとうございます、おめでとうございます。そう、リュアニャンと同じ誕生日の日、やっと声が枯れました、月曜は声枯れてた、あ、本当、え、そうだよね、あ、声戻りました、そうだよね、コールね、うちは見えました、ありがとうございました。今日言うのは、あ、本当に言うのは今日は配信してたんだ、配信してくれてありがとう、ありがとう、ツインテール配信してくれてありがとうございます。いよいよ明日キャンペーンだね、ね、めっちゃね、楽しみ。ちょっと、あ、そうだ、投票のさ機能使わないとね、本物いい女子見て本当にありがとうございます、素敵な地位になります、ありがとうございます。1年に皆さんしましょう。前髪決まってるね、そう、前髪決まってるかも、でも今日朝はねやばかったんですよ、前髪実は。今13位の方を書いてます。はい、13位の方ありがとうございます、ありがとう、ありがとう。ミータのこの2月いいですよ、全然2月も好きでいてください、ありがとうございます。アイドルのね今日見て、本当ですか、髪の毛ちょっとねやばかったです、とりあえずボール投げとか、ありがとうございます。そう、みゆちゃん受験終わり、そう、皆さんにちょっとそう言わないといけないことがありましたね、そう、受験終わってもう高校が決まりましたそう、またそういろいろ詳しくというかいろいろね、皆さん無理しないでねとかいろいろ言ってくださって、すごいありがとうございましたっていうことを伝えなきゃいけなかったんですけど、今思い出してありがとうございます。そう、はい次12位の方ですね、そう、たくさんみんななんかね、たくさんありがとうございます、本当におめでとう、ありがとう、ありがとう、たくさんありがとう、嬉しい、おめでとう、ありがとうございます。 JK のミータにも言いたい、そう、 JK のミータもうすぐ JK なんでね、ありがとうございます、一安心ですね、そう、めっちゃ一安心ですよ、本当にありがとうございます。勉強たくさん頑張ったもんね、偉い、そう、勉強たくさん頑張ったうん、たくさんね結構勉強頑張ったので、おめでとう、ありがとうございます、単独指名な気分だよ、最高の、ありがとうございます、ありがとう、決まるの早そう、クラスにも、クラスミユの学年でも、でもあと結構まだ残ってるまだ受験終わってない子もいるし、受験終わってる子もいて、ちょうど半々ぐらいなんですよね、公立の推薦とか今は、うん、12位の方ありがとうございます、ありがとう。3月の中学生のうちに、そうそうです3月まで JC だから、4月からは JK、 初見です、こんばんは、ありがとうございます。塾にも行ってたから頑張、そう、塾にも行ってたので頑張りました、ありがとうございます。皆さん一安心ですね、合格おめでとうございます、ありがとう、ありがとうございます、それはおめでとう、まずは安心、そう、まずは安心です。11位の方ありがとうございます、
ありがとう。なんか皆さん気づきましたか、みゆ今日編み込みしてるんですよ、ここ塾に通いながらオーディションしてね、めっちゃ懐かしい。え、そうだよね、だってなんかさ、今から塾行くのでちょっとしかできないとか言ってましたよね、懐かしい。でもそれからさ、あの時めっちゃ夏期講習毎日行ってて、それから帰ってきて配信してみたいな感じでめっちゃ懐かしいなって思ってる。はい、10位の方です、ありがとうございます、ありがとう。配信ありがとう、ありがとうございます。全身感、あ、本当ですか、全身感。次9位の方です、2月4日から JC からもう最後の際になると思うから大丈夫そうです。確かに、ありがとうございます。編み込みかわいい、そうなんだよ編み込み。はい、9位の方です、ありがとうございます、ありがとう、ありがとう。沖縄キャンプグッズ買ってくるよ、みーちゃんのプレ、本当にですか、めっちゃ嬉しい。そう、楽しんできてくださいね、ありがとうございます。たくさんまた配信で教えてください。ハミタハミタ、塾の合間にバトン回して、塾の合間にバット振って、オーディション配信楽しく、確かに確かに、バトンさやったりバット振ったりしてたわ、懐かしい。またバット振ったりバトンしたり配信でしたいです。はい、8位の方です、ありがとうございます、ありがとう。何の強い、あのなんか今壇上書いてて、そう入れ替わりが前起きちゃったので、今投票、あの何の投票かもないんですけど、普通にやっててすいません、お願いします。 JK 見たか、そう JK です、もうすぐ JK ん JK次7位の方ですね、編み込みミータンかわいい、ありがとうございます、ありがとう。3月 JC のミータンと握手、ね、握手会楽しみ、待ってます、ありがとうございます。はい、7位の方です、ありがとうございます、ありがとう。次が6位の方ですね、握手会緊張するね、みーもさ初めてだから緊張する、でも楽しみですね。トーク会はすごい覚えてる。はい、6位の方です、ありがとうございます、ありがとう。6月の駐車とかはみゆちゃんを釣るように最高のドラゴンズ、そうですね、ドラゴンズショットで今夜も書いてくれた、ありがとう、嬉しい、ありがとうございます、ありがとう。朝起きれないので握手じゃなくトーク会申し込み、あ、そうなんですか、ありがとうございます、楽しみにしてます、ありがとう、ありがとう。ハミタン、ありがとうございます。初めてみゆちゃんのトーク会いた時、本物やと思った、そう本物やと思いましたか、本物ですよ、これも本物です、本物や、面白いでも思うよね、みゆもさ、あの先輩とかを初めて見た時、わ本物だって思ったもん。はい、5位の方です、ありがとうございます、ありがとう。トーク会も握手会も楽しみしかないね、めっちゃ楽しみ。でもね、もうすぐオンラインサイン会がありますね、
なんかどんな風なんだろうと思ってめっちゃ緊張してる。はい、4位の方です。ありがとうございます。ありがとう、ありがとう、ありがとう。次が3位の方ですね。ありがとうございます。そう、3回もそう、よろしくお願いしますね。楽しみにしてます。はい、3位の方ありがとうございます。おり、ありがとう、おりごと、ありがとう、おりごと、ありがとうございます。次2位の方ですね。2位の方ありがとうございます。ありがとう。次1位の方です。サツキチのショールームする、あ、そうなの、今サツキチのショールーム始まったの。そうなのかい。次1位の方ですね。おつみーたん、おつみーたん、ありがとう、いい誕生日。そうだね、そうじゃん、誕生日おめでとうございますね。本当にありがとう、ありがとう。はい、1位の方ありがとうございます。ありがとう。さつきちとの子、そうですね、そうなので頑張ります。なので一緒にさつきちともね見てもらいたいです。ありがとうございます。ギフトハートありがとうございます。あ、そういえば投票機能、うん、ありがとうございます。では皆さん、今日もコメントとギフトたくさんありがとうございました。そう、たくさん歌えたし、制服の目公演の話もできたり、すごい嬉しかったです。で、皆さん、明日も一日最高のギフトありがとうございます。またね、ありがとうございます。明日も一緒に頑張りましょう。で、ありがとうございました。バイバーイ。ありがとう。おやすみー。